クロードはイオの国に行き着いた。今はの苦しみが形を成したような世界だ。この地で定めが変わる。ここでイオを止めねば、対馬に死の風が吹き去るであろう。我を死に至らしめたのは対馬だ。守ろうとする者どもに落とされた地だ。かつて我は力ある巫女だった。だが対馬を滑る連中が我を妬み、密かに葬ろうと企てた。クロードは空を見上げたか。火の中たちの石がクロードの目に留まる。いかなる狙いで浮かれているのだろうか。クロードは鍵を探した。案ずるな、今助ける。なあ、助かった。イオのマナコがクロードを捕らえた。火星変化。
たじけない。ついといて。礼を言う。泉が魂を求めているとクロードは感じた。だが誰の？泉が血を欲しておる。主の血を欲しておるぞ。我が子と共に生きたまま埋められた。
見じろげず土と石で覆われたのだ。息を吸うたびひたすらに神に助けを請うたが、望みは聞き入れられなかった。かたじけない。ついてこい。手を貸してくれ。礼を言う。この借りを助かった。クロードの目の前にある門から大きな力が漏れている。
我の前に現れてみよう。主を殴り殺してくれよう。感じておるのであろう、神の力を。助かってくれ。貫いた。クロードは先を急いだ。神を縛る力が弱くなっていることがクロードには分かった。己、何故神を逃す。我が嘆きを聞き入れぬ慈悲なき連中であるぞ。自由の身となった神はクロードに力を貸すと約束をした。ついてこい。